はい、というわけで、どうもこんにちは、103系です。ということで、今回はね、雰囲気に来ております、とあるね。で、今回は島からという伊勢島ライナーをね、撮影していこうと思います。島風を狙っていこうと思っておるんですけど、あちら側にはね、普通電車が来ております。今回ね、ちょっと声を小さくしてね、やっておりますので、小さければね、音量上げてください。できるだけマイクのね、近くで喋ろうとは思っておりますが、ある程度恥ずかしいんでね、お話しとり、何してんの一人でって、ありそうなんで、できるだけ声は小さくして、YouTube 撮っていこうと思いますので、小さければ音量調節お願いいたします。でね、今ね、もう5時ぐらいなんで、伊勢志摩ライナー来るといえば、もしかしたらもうすぐ来るかもしれません。普通電車が止まっておりますが、あれを抜かすように特急電車が来る感じですかね。で、今回はね、ちなみに2つの島風と伊勢志摩ライナーを狙おうと思ってるんですけど、あちらに止まってる駅はね、宮津駅です。あれは近鉄宮津駅でして、私は今近鉄宮津駅の近く周辺にて撮影をしております。あちらがね、宮巻駅です。では、ちなみに紹介いたします。伊勢志摩ライナーをね、運行する日はね、だいたい5時過ぎぐらいに宮津駅を通過いたします。あ、来ましたね。あれは多分来ましたね。ちょっと見てみますね。今回はね、伊勢志摩ライナー赤で来たようです。私ね、赤が好きなんで嬉しいですね。今回多分島風と伊勢志摩ライナーをね、 YouTube で投稿するの、私のチャンネルでは、島風は撮りましたけど、伊勢志摩ライナー撮ってますよね。はい、初の伊勢志摩ライナーです。ではご覧ください。行きました。これが伊勢志摩ライナーですね。これが今行ったのが伊勢志摩ライナーです。でね、次に来るのが島風ですね。島風は朝は9時ぐらいにね、宮津駅で時間停止、運転停止をしましてですね、次賢島方面へ行くのが10時20分ぐらいに通過するんですかね。それで帰り道が5時17分前ぐらい、15分ぐらいですかね、に通過いたしましたね。はい、1回ぐらい、見てみたいんですよね、伊勢志摩ライナーと島風がね、すれ違う感じがね、見てみたいんですけど、
一回ね、動画を出す前にね、やってたんですけど、反対側に踏切の方にね、なんかちょっとちっちゃい子供がね、いたんですけど、今帰ろうとしてるんだよね。ちょっと音量上げて、音量上げるっていうか、私の声音量上げてね、ちょっとやっていこうと思います。で、今回は、まず、なんかの順ですけど、島風ですね、次は。今から普通が来る感じですかね。普通でしょうね。めちゃくちゃ短い距離ですが、走りますね。近鉄の踏切ってね、以前すぐなるんで、すぐなるっていうか、急になるんで、めちゃくちゃ怖いですよね、私。JR のわかりますかね。 JR のものってね、急にじゃなくて、急にっていうか、なんていうの、ちょっと響きがあるんじゃなくて、なんか優しい感じの音色じゃないですか。近鉄めちゃくちゃカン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 じゃないですか。めちゃくちゃなんかビビるんですよね、急にボーっとね、島風かみたいな感じでいると急にカンカンカンってなるんで、本当に一瞬ビビる時もありますよ。京都行きの普通電車ですね。で、私が今狙ってるのは島風というわけです。今はね、5時3分です。朝ではありません、午後です。午後5時3分です。私は今回ね、今日ちょっと用事でね、来れたということで、ついでに今来ております。踏切宮巻第2号らしいです、名前は。で、まあいろいろと普通の踏切であり、今ね、反対側にまた人帰ってきたんでね、電車今来たんで、ちょっと当分は大きく喋れなさそうです。でね、私のチャンネルね、15分しか撮れないんで、そこら辺もね、一回動画を区切ってやっていこうと思っております。で、ちなみに、電車来るますね。来ますね、電車。通過線に電車が来るようです。で、今行きましたのが、ビスタカー、2階建ての車両ですね。真ん中2両が2階建てとなり、ビスタカーと呼ばれております。新色ですね。もう京都さん多分新しい色しかないんでしょうね。それで、今 YouTube を撮ってるわけなんですけど、島風が全然来ません。ちょっと退屈なんでね、どうしようかな。今もう9分も経ってるんでしょ。何も喋ることがありませんね、本当に。わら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 の使い方あってるんですかね、あんまりわからないです正直ね。これね、ちなみにね、よく見るとね、こっちがね、ロングレールになってるんですよ。こっちがね、こうやって続いてるんですけど、こっち側の道ね、めちゃくちゃジョイントがあるんですよね。だから、島風とかが通過するときは、あっち側の向こうのレールなんで、めちゃくちゃジョイント音が聞こえると思います。比較して聞いてみてはどうでしょうか。一回ぐらいね、比較っていうか、ちょっと気にしてね、聞いてみてください。では、まず、たくさんジョイントのある方からですかね。
たくさんジョイントがある方からお聞きください。このジョイント。一緒に学研としてまで来ましたね。207系の更新者です。よく LED が見えますね。ということでどうでしょう。めちゃくちゃガタンガタン聞こえますよね。でちなみに学研統一戦奥を走っております。ちょっと映らないように。はい、学研統一戦の未更新者です。未更新じゃない、更新者です。では次にね、ロングレールのジョイントが少ない方の音をね、お聞きください。ちょっとね、近鉄ね、ここの踏切ちょっと鳴るの早いんですよね、地味に。この近くに公園があるんでね、子供もいっぱいいるんですよね。だからちょっとモザイクかけられない上にちょっと撮影しにくいんですよね。では音をお聞きください。ロングレールバージョンのジョイントが少ない方です。というわけで、わかりましたかね。私は現地にいるからですか、わからないですけど、めちゃくちゃわかります。奥側の線路はね、ガタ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 うるさいんですけど、こっち側もヒュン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 って音だけですよね。まあこれがね、ジョイントのロングレールか、普通の短いレールかっていう違いですかね。で、まあ、時間がね、ちょっとまだあるんで、一旦1本の動画、これ前編としてね、終わりたいと思います。それで、後編で島風をね、撮っていこうと、勝たんと思っております。では、ご視聴ありがとうございました。では、高評価ボタンとチャンネル登録、よろしくお願いいたします。では、次の動画、後編でお会いしましょう。バイバイ。